こんばんは、おばちゃんです。それでは早速ニュースに入ってみたいと思います。なんか今ドンキの NHK 受信不良テレビ好評らしいよ。でもこれテレビって言ってるけど大きなモニターなんでしょ？なんかね、ドンキが販売 NHK 受信不良テレビ、大手メーカーが参入しにくい事情だからね、まあ NHK からするとさ、うち映らへんの？オタク分かってんでしょうねって言われると困るじゃない。だって、ねえ、放送界のギャングでしょ？怖いからさ、ちょっとねえ、大手メーカーも乗り気じゃないじゃん。だからドンキが独自に売れるってことなんでしょ？で、見た目普通のテレビだが、テレビチューナーを搭載しておらず、地上波のテレビ放送を映らない代わりに、Android OS を搭載し、インターネット動画を視聴できる。値段は、42V 型で32,780円。24V 型で21,078円。いや、なんかおかしくなっちゃったわ。おかしくなっちゃったわ。1,780円ね。これね、チューナーついてる、なんかテレビで、何、電波シャットアウトは、裁判で NHK に負けちゃったじゃない。なんか2ちゃんのコメント見せたらそういう風に書いてあったんだけど。でも今回は、もうリモコン付きの大型モニターだから、電波とか関係あらへんでっていうことなんでしょ？怖いのがさ、NHK YouTube に参入してきたらどうすんだろう。いや、お金欲しい人はね、何でもやってくるんよ。何でもやってくるんよ。でもこれってネット環境があるだけで、ね、受信料徴収、なんかそんな裁判あったよね。で、払わなきゃいけないってことになっちゃったと思うんだけど、これなんかヤフーニュースの方ではね、なんか放送法64条1項に規定する協会の放送を受信することのできる受信設備に当たらないため、受信契約に必要はありませんって、NHK の広報局がもうそういうふうに話してんだね。だから受信料不要テレビとして、っていうかまあ、受信料不要モニター？じゃあこれね、なんか総務省がまたね、法律変えようとするんじゃないかな。なんで総務省がってみんな思うでしょ？そうなのよ。テレビ局と総務省なんか関係あるんですかって、キッズの子たちよく覚えてて。そうなのよ。総務省の人すごいでしょ？だって見て、職員全員なんかはね、歯が全部ね、金歯なのよ。で、一つ一つ宝石入ってんのよ。これほんと。で、金のスーツに、金の靴履いて。で、総務省の入り口のところでみんなね、花びら巻いてんのよ。これほんとよ。なぜなんだろうね。みんなで考えてみようね、今度ね。それで次のニュースはね、地方業務スーパー、日本人に気づから始める。なんか、おばちゃんも感じるんだけど、えげつなく値段上がってるよね。この間さ、なんかベーコン買おうと思ったらさ、ブロックのさ、でかいやつあるじゃん。これ普通の肉屋さんで買った方が安いんじゃないってぐらい。だからいつの間にか値段上がっててびっくりしちゃったのよ。だから、冷凍食品屋さんみたいになっちゃったかなと思って。まあちょっと会話者のよくわからない、なんか、どこさんと表記はよくわからないようなさ、なんか怪しい、安くは売ってるけど、だって残っててみんな手つけないってことはさ、そういうことでしょ？産地気にしないマンっていると思うのよ。全国に。そういう人たちも手つかないってことは味がちょっとってことなのかなと思うんだよね。だから
業務用スーパー行くんだったら最近おばちゃんドラッグストアとかドンキとか寄っちゃってる。なんか一時期天下取っちゃったからね。もうなんかアミコとかって安いんでしょ。おばちゃんね、なんかいろんなとこにさ、巡回の清掃とかさ、ちょっとビルを管理したりすることやったりしてんだけどさ、今警部もたまにやったりするけど、なんかあそこ赤羽のところにアミコあったんだよ。めっちゃ人行ってんのよ。その赤羽のさ、マンションのさ、住人のママさんがさ、おばちゃん見かけてよく捕まえんのよ。え、今日どこ行ってたのとかって。うん。で、そのアミコのこととかさ、ちょっとこの間聞いてみたね。だけど、アミコってどうなんですかって言ったら、いや、まあそこないと生きていけないっていう。いや、あそこないと生きて、あ、おばちゃんにとってケンタと一緒ってことなのかしら。うん。でもなんかね、家族連れとかね、なんかおじいちゃんとかおばあちゃんとか、あとそこら辺のね、ママさんとかパパさんとかも買ってってんのよ。え、そんなに人いっぱい行くってことはやっぱり安いのかなと思って。今度ちょっと偵察行こうと思ってんのよ。うん。なんかアミカアミカって最近聞くからさ。ちょっとまた興味今津々。でもね、業務用スーパーほんと高くなった。そういえばのばちゃんね、業務用スーパーで、銀座のね、花まさだけはいけないのよ。なんでかって言うとお菓子行ったらさ、冷凍食品のコーナーにさ、小豚丸ごと一匹っていうのが売ってたのよ。いやもう、あ、ちょっとあれが。いやね、絵的にね、もうちょっとおばちゃん衝撃受けちゃって。で、その前にさ、上野動物園行ってさ、ちょっとね、いろいろ動物と戯れてきた後だったからさ、小豚丸ごと一頭はちょっと、いまだに忘れられないもん。ちなみに、おばちゃんってさ、業務用スーパー行った時何買うと思う？必ず買うものあんねん。正解ね。まず、みかんの缶詰。子供でごめんなさいね。あと、パイナップルの缶詰。それとね、スイートコーン。コーンのさ、バラしたやついっぱい入ってるの。あれね、バターで炒めて、塩と胡椒かけて食べるの好きなんよ。ごめんなさいね。昔からさ、何給食で出てくるさ、コーンのバター炒めとかさ、コーンバター、めちゃくちゃ好きでさ、大人になったらさ、もういっぱい買って、死ぬほど食ったれと思ったんだけど、その夢をね、叶えてからずっとやり続けちゃってんだよ。あれなんで美味しいのかしら。あと、みかんのさ、缶詰食べたくなる気分。もうみかんだけでいいやと思ったら、パイナップルも食べたくなるのよ。不思議よね。またあの汁も美味しいのよね。なんか、業務用スーパー行きたくなっちゃった、めっちゃ。私を物にしたいなら、もっと、つびびとくる、相談をよこしてみなさいよ。男なら、それぐらいできなくて、どうするの？そんなんじゃファンコは乾いたままよ。全然乾いたままなんだからね。東京市クラブでは皆様のご相談をお待ちしております。ところでよくある相談が来るんだけど、数字の4にねという書き込みがあるのね。あれってどういう意味かしら。